シャラマ、どうも、のむちゃんです。今どこにいるかというと、見ての通り重慶にやってきました。年末年始は重慶と成都で過ごすつもりです。この動画は2024年に撮ったものですが、公開は2025年になるということで、まず新年のご挨拶をしたいと思います。新年おめでとうございます。このチャンネルを支持してくださっている方々、そしてご覧くださっている方々には本当に感謝していますし、今年もこのチャンネルをよろしくお願いします。皆さんにとってこの1年が素晴らしいものになることを心から願っております。ちょっと髪型やばいな。で、せっかくせっかく重慶に来たということで、重慶の美食や街並みを皆さんに紹介できればと思ってます。このチャンネルは中国のリアルを紹介していますので、興味がある方はぜひチャンネル登録のほどよろしくお願いします。ここに来るまでの様子はこちらです。いよいよ重慶成都の旅行が始まります。もともと高速鉄道で移動するはずだったんですけども、乗り遅れまして仕方なくこちらの竜皮火車在来線で移動することになりました。移動時間は約3時間、ほぼ満席ですね。私が今回乗っている列車は寝台列車となっています。久しぶりの旅行ということで非常に楽しみです。そして重慶成都といえば西南地域を代表する都市でもあるので、そこでね、中国のリアルを皆さんに紹介していければと思います。竜皮火車車内の様子はこんな感じで、この雰囲気何とも言えないです。この列車に乗ると旅をしているという気持ちにさせてくれます。個人的にはそう思ってます。車内の人の様子を見ていると、カップラーメン食べている人や果物食べている人が多いです。これは中国の列車内でよく見られる光景です。列車移動の楽しみの一つがやはり車窓から眺める景色、そしてこうやって列車で移動していると中国の広さだけではなくて都市部と農村部の差をつくづく感じます。みんな大移動してるようですね。荷物の量がものすごい。小西站台附近与出门高差，以免发生危险。旅客们下车后，请走在站台白色安全线以はい、約3時間の移動を終えて重慶北駅に到着しました。今日の天気は晴れなんですけども、霧がすごいです。
駅から出ていないので今は何とも言えないですけども、見る限りかなり巨大な駅かと思います。中継がどんなところかっていうのはおいおい触れていこうと思います。結構荷物あるので、まずホテルにチェックインしようと思います。今回は駅からめちゃくちゃ近いところの宿を押さえました。そして中継駅は北口と南口に分かれてまして、今北口に向かっています。駅はかなり綺麗ですし、地下鉄も通ってます。やはり駅かなり広いようで、どこから地上に出るかわからない。催事が行われているようですね。何があるかちょっと見てみましょうか。烤冷面。烤里烤奶。パン屋さんかな。メロンパン結構大きい、12元。これがエッグタルト1個3元。糯米飯、もち米ですね。要用糯米饭吗？15是吧？哎，一天要一碗吗？15。あ、我不需要不需要。贵州糯米飯、紀州の特産かな。駅構内いろいろなものがありますね。こういう風にマッサージチェアがずらーっと並んでます。駅の構造が複雑でどこに出口があるかわからない。やっと見つけました。地上への出口はこちらかと思います。はい、私の後ろに見える建物が重慶北駅となってます。じゃあね、結構荷物あるので、そして今回予約した宿が駅の近くということで、まずホテルに向かいます。駅構内もそうでしたけども、この広場もかなり綺麗ですね。ホテルまでは徒歩4分ぐらいだそうです。この重慶というところは見どころたくさんあるので、重慶がどんな街か、そしてどんな魅力があるかっていうのは動画を通して皆さんにお伝えできればと思います。どうなってるのこれ。地下から行くのかな。今地下通路を通っています。ここが入り口となっているようですね。ホテルの入り口がなかなか見つからなかった。13階にやってきました。こちらのホテルですね。この建物の中にいろいろなホテルが入っているようです。受付がどこかな。
じゃなさそう。無事チェックインできました。今13階にいるんですけども、部屋は33階にあるそうです。3330、今回宿泊する部屋はこちらです。33階にある部屋です。絶景が望めると思ったら霧がかかってて全然見えません。視界がめちゃくちゃ悪い。それを置いといて、この部屋の値段なんですけども、このクオリティで104元、日本円で約2100円ぐらいですね。部屋が綺麗な理由は一つあって、もともと予約していたグレードの部屋が空いてなくて、グレードを上げてもらいました。部屋の広さもちょうどいいし、じゃあちょっとルーム案内していきますね。こちらが浴室、洗面台と、わあこれ助かる、トイレとシャワー室が分かれてます。アメニティもちゃんと完備されてます。中国のホテルは水が2本必ず完備されてて、コーヒーやお茶などもあります。かなりいい感じの部屋ですね。104元でこのクオリティは本当にお得だと思いますし、グレード上げてもらったっていうのはありますけども、この部屋ならね、快適に過ごせそうです。45階建てで、ここに出ているのがホテルの名前。相当の数のホテルがこの建物に入っているっていうのが分かります。じゃあ街に繰り出したいと思います。こちらが宿泊している建物です。じゃあね、これから地下鉄に乗って重慶市で最も栄えているところに行きたいと思います。地下鉄の駅に着くまで少し時間があるので、重慶市がどんなところかっていうのをざっくりと説明したいと思います。中国には4つの直轄市が存在します。北京、上海、天津、重慶。そしてこの重慶市というところは単独の市で最も人口が多いと言われていて、3200万人ぐらいいるそうです。ただ中国の直轄市って都市部と農村部が含まれるので、都市圏で見ると東京都市圏が世界で人口が一番多いと、そして単独の市で見るとこの重慶市となってます。中国国内では最も人気がある旅行先にも選ばれたことがありますし、今もそうかもしれないですけども、それぐらい国内では有数の旅行先となっています。日本から来るとちょっとアクセスが悪くて、国内で乗り継ぎが必要となります。もし成都に行く機会があったら、成都から高速鉄道で2時間半ぐらいで重慶に来ることができます。中国の経済発展って沿岸沿いから進められてきて、内陸部っていうのはちょっと発展が遅れているとも言われていたんですけども、この西南地域を代表する重慶市が今経済を牽引しているという状況です。西南地域で最も栄えている都市の一つです。ちょうど今駅前に到着しました。今回乗るのはこの10号線です。
重慶北駅から地下鉄で15分ほどかけてやってきた駅がこちらチーシンガンというところです。今回はここから街ブラスタートしていきます。重慶に着いてからそんなに時間も経ってないですし、街ブラもスタートしたばかりなんですけども、内陸特有の雰囲気っていうのがあって、やはり沿岸部の都市と内陸部の都市っていうのは全然違うなと改めて感じてます。かなり複雑な交差点となってます。東園門というところですね。なんか重慶が旅行先として注目されるようになった一つの要因が SNS 映えするスポットが多く存在するそうです。そういうところもね、今回紹介できればなと思ってます。今坂を下っています。緩やかな下り道になっています。小公刀小面、重慶小面。めっちゃ美味しそう。重慶といえば火鍋、そしてもう一つがこちらの重慶小面。重慶の名物でもあるので、今回こちらをいただきます。重慶に来て最初の食事。店内の様子はこんな感じ。かなりローカル感漂ってます。混ぜてから食べるそうです。結構麺の量多いですね。重慶小面いただきます。いい香りです。麺は極細。牛肉入ってます。ホロホロ、美味しい。結構辛い。ウェイラーにしましたけど辛いですね。具材は至ってシンプルです。ホロホロの牛肉とチンゲン菜、そしてただ辛いだけじゃなくて結構しびれも効いてます。しび辛です。重慶ももともとは四川省の一部だったので、食文化も非常に似ていると言われてます。まさにしび辛が特徴的な麺料理でした。完食しました。もっと重いかなと思ったんですけども、ペロッと食べきることができました。ごちそうさまでした。ここなんだろう、ホテルって書いてありますけど、ちょっと変わった建物が見られます。教会かな。百合教餐酒店と書いてあるのでホテルですけども、建物の外観は教会ですね。もともと教会だったのかな。この通り50メートル圏内に何軒もの重慶小面のお店がありました。やはり重慶の名物というだけありますね。火鍋の素が売られているお店、10元1袋。ちょっと見てみましょうか。这些都是火锅底料是吧？对，
对，都是火锅底料，有手工的，也有袋装的，看您需要哪一种。哦，里面有一些重庆的其他特产，像川渝这边爱吃兔子啊。2种花椒嘛。对，有青花椒，有红花椒。重庆比较喜欢吃麻，所以这花椒也是重庆这边比较出名的。これがシビ辛のシビの原料です。这个一袋多少钱？12斤。600块钱一板。600块钱一板。哦，是这样。啊，不愧是重庆，这个跟其他地方不一样的。是买来送人的。すごいな。火鍋の本場ということもあって、板で火鍋の素が売られてました。600元って言ってたかな。6キロで600元。すごいね。文化の違いを感じます。火鍋のお店も多いですね。てか重慶めちゃくちゃ都会。これも火鍋の素ですね。火鍋の素の売り方が他の地域と全然違う。重慶に来て初めてああやって売られているものを見ました。この先に開放期歩行者天国があります。方向間違ってない。重慶は坂が多いのかな。さっきは下ったり登ったり、また下っています。これ病院の建物なんですけども、すぐ隣もそうなってて、外観が完全に中国建築になってます。すごいね。これが病院の入り口。多分この下は診察室になってるはずです。そしてこの先に長江があるはず。地図通りであれば。若い人が多い。うわ、なんかすごいとこ来ちゃったかも。うわ、高所恐怖症にはきついわ。どうなってるのこの作り。ちょっと反対側見てみますね。うわー、すごい。気づかないうちにこんな上まで上がってきてたんだ。だって見て、ここにいきなり22階って出てますからね。道が入り組んでて迷子になりそう。お、川が見えてきた。最初に目指していたのがこの長江のほとりです。ここに一番映える写真が撮れるスポットですと書かれてます。
大チャーシャンって読むのかな。目の前に長江が広がってます。豆花、ここいい感じのお店が立ち並んでますね。茶館とかカフェとかがありますね。バーみたいなところもある。向こうにめちゃくちゃ巨大な橋が見えます。あ、本屋どんの文字が見えてきた。这是真的吗？無言の人だった。すごいな。うわぁ、空気が澄んでたらめちゃくちゃ綺麗だろうけど視界が悪い。ちょっと待って、これ下るのはいいけどまた上がらないといけないんじゃないかな。ネットの情報によると北側と南側で高さが全然違うみたいで、これ火鍋のお店だと思うんですけど、こうやって野外で火鍋することできますね。下まで降ります。結構急な階段です。うわー、目の前にすごい人混みが見える。ちょっと行ってみましょうか。仮装してる人いますね。うわー、すごいね、人。重慶の最初の見どころ、こちらですね。本屋丼。めちゃくちゃ綺麗な夜景が見られるところで、ここライトアップされたらものすごいことになると。この建物全部ライトアップされるのかな。なんか滝がある。本亚东夜市街区。这是什么？芒果味的，芒果百香果的茶。啊，茶。对。也不是。海南的，福建的。我不是中国的。你是中国的，我当然知道。哦，不是，我不是中国的。这女孩子好好啊。谢谢。那个放那边就可以。啊，好的。放这里，不太可以吗？其他的不一样的。啊，谢谢。是心肺的，你这个是好。你好。你是要发。
他们